タイタニックの物語を知らない人はなかなかいませんね。10歳の子供でも氷山にぶつかったってほら話していますよ。しかし船から生還した何人かは別の証言をしているんです。その一つが今回ご紹介するお話。タイタニックは氷山にぶつかったわけではなかった。アルメニアの広報係であったバギナック・ブユラットは1912年、当時25歳でした。彼はアメリカへの旅路で起こったことを思い出します。さてここでクイズ。タイタニックがサウサンプトンのドックから出港したのはいつでしたか？1912年4月10日？そう、その通り。そんなわけで1912年にバギナックは有名なアルメニア人作家の父と共にいくつかの本を出版。アメリカへと持ち込むよう本は息子の彼に託されました。バギナックは健康問題を抱えていたため入国審査で落ちるかと思われていましたが、父が裏で根回しをした結果、彼は晴れてアメリカへ行けることに。あの有名なオリエント急行に乗り、イスタンブールからル・アーブルへ、そこからサウサンプトンまで向かいます。新世界へ出航する最も早い船はタイタニック号だ。彼は誰しもがそう噂しているのを耳にします。旅に胸を躍らせ、ひげを剃り、綺麗な衣服に着替え、当時アメリカで流行っていた帽子に大きな眼鏡といういでたちで彼は港へと現れました。客室804号で一緒になった3人の男たちのうち2人はイギリス人で、もう1人はフランスのアルザス出身でした。そのフランス人は名をモレンと言いました。モレンとバギナックは年が似通っていたこともあり、またバギナックがフランス語を堪能に話したこともあり、すぐに意気投合しました。2人はデッキで時間を潰したり、サロンやバー、図書室などで時間を過ごしました。その時、その数日後にこの船を襲う悲劇を誰もが想像してすらいなかったのです。2人は4月14日の深夜に変わらぬように床に着きました。夜も更けてしばらくしたその時、大きな爆発音が皆を起こしました。バーンという音、与党はたちまち消え、2人のイギリス人は衝撃で寝台から投げ出されました。2人は頭を怪我し、もう1人は腕を怪我しました。バギナックらはその2人を助け起こすと、身の回りの品を少しだけ手にし客室を飛び出しました。まさか二度とこの部屋に戻ることがないとは露とも知らずに。バギナックが手にしたのはパスポートとありったけ54ドルの現金。何かがおかしいことは分かっていましたが、廊下はしんと静まり返っていました。若者が事態を調べようとしていましたが、クルーの誰もが事態を説明しようともしていませんでした。しかしやがて船が沈むことを誰もが知ることになります。バギナックは女性と子供のために救命ボートを下ろす船員たちに気づきました。男たちの何人かはその中に滑り込もうとしましたが、銃が発砲され、それは阻止されました。バギナックとモレンはお互いの顔を見合わせ、2つの選択肢しか残されていないことを悟ります。沈む船と運命を共にするか、それとも一か八か海に飛び込むか。2人とも死ぬ気はなく、泳ぎもうまかったため、取るべき選択肢は明らかでした。モレンは2着の救命胴衣を探し出すと、バギナックは小さなカバンにパスポートと現金を入れ、それを首の周りに結びました。その頃にはタイタニック号の船首は海に沈んでいました。飛び込むには相当の勇気がいったに違いありません。大海原の真っ只中で沈む船、そこにあなたを救出してくれる者はいない。想像することができますか？多くの人が飛び込むのを躊躇したことでしょう。飛び込んだバギナックとモレンはすぐさま波によって離れ離れになってしまいました。これがさらなる試練を呼びました。仲間と共にであれば乗り越えられる試練も、一人となると心細くなってしまいます。夜中の北大西洋の海は冷たく、水温はマイナス2度。若き作家は手足の感覚がなくなるのを感じました。毎秒毎秒自分が弱っていくことが感じられたといいます。救命胴衣も失い、残された希望は救命ボートのみとなりました。自分は気絶するだろう、水が温かくなることはないのだから、
と思ったその時、彼は何かにぶつかります。それは救命ボートでした。しかし、それで彼が助かったというわけではありませんでした。ボートには人がいっぱいに乗っており、ボートに取り付いた彼はオールで押しやられました。彼は助けを求めましたが、誰も彼を助けようとはしませんでした。理由は明白でした。ボートにあと一人乗れば、ボートは沈んでしまう。そうすれば誰もが助からない。彼はボートから手を離すほかありませんでした。しかしそこで彼のもとに奇跡が訪れたのです。バギナックは別の船の上で目を覚ましました。その船の名はカルパチア。幸運な生存者を乗せて船はニューヨークへ向かっていました。バギナックはひどい頭痛とめまいに襲われていましたが、彼はとにかくあの氷の海から生還したのです。一体どうしてそうなったのか彼は覚えてはいませんでした。その次の日の夜、船はニューヨークへとたどり着きました。救助の際にパスポートもお金も失ってしまった彼は病院へと連れて行かれました。それから12日して女性が部屋に入ってきました。涙を流した彼女は、ああよかったと叫びました。彼女こそがバギナックを救った張本人だったのです。アスター夫人は50代の女性でした。バギナックが捕まろうとしたボートは彼を見捨ててはいなかったのです。アスター夫人は船員に彼が自分の息子だと嘘をつき、タイタニックで夫を失った以上、息子なしに先へ行くことはできないと言ったのです。彼のパスポートと現金を持っていたのは彼女でした。回復したら私のところに訪れなさいと彼女は言い残していきました。回復したバギナックはボストンで家族と再会し、彼らが別に運んでいた本をアメリカで売るために受け取ることができました。バギナックは長く幸せな人生を送りました。物語の語り手として彼は自分の身に起こったことを語り続けました。しかし彼はタイタニックが氷山にぶつかったとは一度も語ったことがなく、その原因は爆発だったと言い続けていました。もしも彼の言うことが本当だったのであれば、その爆発には原因があったはずです。火事だったのかもしれません。多くの人が信じる説の一つが、船室で燃え上がった石炭。するとこの火は船の出航前から燃えていたことになり、消火することは不可能だったでしょう。タイタニックは船内が燃えている中で港を出発したのです。この説の支持者たちは出航するタイタニックの写真を証拠として挙げています。船体に黒いシミのようなものが見えているのだと。仮にそれが本当だったとしても、それが爆発の原因となったかどうかは分かりません。もちろんこの説の支持者たちは氷山が原因ではなかったとは述べてはいません。また別の原因として挙げられているのがドイツの U ボート。船の底で起こった爆発が原因だったと言っているのはこのアルメニア人の作家だけではありませんでした。その誰もがタイタニック号が沈んだ直後にサーチライトを目撃しています。それは救助に駆けつけた船ではありませんでした。もしかしたらそれは戦火を確認しに来た潜水艦だったのかもしれません。この説の可能性は低いとは言われています。その理由は様々。第一にタイタニック号が沈んだのは1912年のこと。当時は戦時中ではありませんでした。世界に突然何千人という人間を殺す意志のある国はまだ存在していませんでした。またヨーロッパの潜水艦は航続可能距離がまだまだ短く、タイタニックが沈んだ海域に姿を現すことはおそらくできなかったはずです。また夜間に速い船速で移動するタイタニック号を狙うことは現代の潜水艦にとっても難しいと考えられています。1912年では不可能だったはずです。生還者の記憶が確かかどうか、これを確かめるのはとても難しいと言えるでしょう。やがて様々な研究によってタイタニックの謎が解明される時を待つとしましょう。皆さんはタイタニックが爆発で沈んだと思いますか？コメント欄で教えてくださいね。動画の高評価とお友達へのシェア、ブライトサイドのチャンネル登録もお願いします。ブライトサイドの動画はまだまだたくさん、引き続きお楽しみくださいね。